skies of a different light. Why noise it keeps me up at night. I can't help it. どうも、どうも、サンデーです。はい、はい、今日は今1月2日の新年迎えての日なんですけど、今日は何していきますか。初詣に行きます。行きましょう。はい、はい、まあそれと三社参りって感じかな。そうだね。だから三社参りってあれだよ、なんか九州の方でしかあまり知れ渡ってないことらしい。そうなの。なんか一回その東京の人にその三社参りって聞いたら、保管されたの。調べたら結構もともと九州の伝統的な験担ぎみたいなことで、その年越し、そうで今最近は結構関東とかにも知り渡ってるけどみたいな、基本は九州の人だけそう知ってるような習わしみたいな。まあ、東京に来て初めての神社というか、まあ、地元でしかマジで行ってなくて、今年は年末年始東京で過ごすことがあって、だからそのね初めて行く神社とかに行くからね。仕事をガンガンに上げていこうと。そう、結構もう元々下調べして、まあいろんな何どういう運が欲しいかみたいなのを元々調べてるから、そこに行こうかなって思ってます。はい、はい、仕事を上げて2023年飛躍しましょう。はい、のんびり見てもらったらいいかなと思います。はい、ではレッツゴー。 Top down with driver 45 wind in my face、No time to think about slowing down, fuck yesterday. Let's go out to the city lights, girl, got me feeling right, fading away. Yeah, cause right now I think we needin' that long holiday. Late nights, real fights, got that shit, got that real ice. For you, come soon, bad girl gon' stay the night. いや、いいでしょ。シュッシュッシュッ。ネコさん、ユニモノであるちょうどユオがいい植木地。はい、見せろ。はい、何がべえやん、ふざけんの。特にここはなんだ恋愛諦めなさいって頑張る潔諦めなさいって仕事運、なんだろうな、仕事運とかじゃないな。だってこれって例えば飽きないとか相場とかやろ、うん、あ、飽きないは不意の動きあり、まあよしあしわからん、うん、相場、相場またちゃうかな、あい大揺れに揺れる、やばくない？うん、対策悪いね。目くじ的に縁談二人ありて迷うことあり心定めよう。ちょっと難しい、ね、まあ、願い事が積極的な考え方をすれば叶うから、ああまあまあまあ、じゃあひたすら願い事に対して積極になる。まあ一旦末吉浅草神社、うん、あんま良くない、まあ、俺も一旦引くわ。うん、まあ、でもすって聞いたことないし、そらめちゃくちゃ暑いんだね。そうっすね、吸って取るのかもしれない。確かに、まあ、俺も毎回大吉出すから基本ね、言ったからもう大吉じゃない、大吉じゃないともうおかしいぐらい。俺の人生、俺の人生末吉じゃないかよ。末吉じゃん、一緒やん、同じやん、一緒やん、相手ことも一緒。いや、それは違う、ちゃうやん。それこそだから願い事は人と共にして吉、わがまませねば生じかなう。いいよ、お前と二人と合わせていこうってこと。そうそうそう、で俺は積極的にそれを叶えていけばいいってこと。そうそうそう、で俺がわがままのしなければ、いい、わがままにならなければ叶うでしょう。はい、そういうことです。はい、で来年はわがままをしてはいけません。そうだね。縁談人に頼めば早く叶う、密かにしてよ。まあ別にそんな悪いこと書いてないんじゃない。うん、俺割と恋愛は普通に思うようにならぬも焦るな。はい、まあまあ、あ、これその末吉ってほどね、末吉じゃない。末吉ってどのレベルなんや。え、まあなんかあれじゃない、吉よりも下、吉に近いのか、いやわかんない。まあこんな感じだ、浅草神社はね。次行きましょう。
そう、うん、うまっ、うまっ、ミニ畑行くんだ、うん、この甘い、マジうまっ、浅草神社が、うん、仕事運みたいな感じ、はい、一旦来たんで、はい、まあ次、まあ昼ご飯からので下ごしらえをして、また次の下ごしらえするんですか、腹ごしらえで、そうです、まあ次行きますかい、はい、騙してない、OK、 まあさすがに浅草神社で素敵では終わりないんです、本当にまず一旦、まあ、浅草寺のおみくじ、寺のおみくじ行っちゃいます、はい、はい、デジャーティー今日でした、はい、やばいぞ、え、でもなんか今日なんか浅草寺は結構多いらしい、やばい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 、全部悪いでしょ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 みたいな、嘘だろまあ次の神社ですよ、じゃあな、うん、じゃあ100円です、何やった、35度、7です、だって大体の次基地やね、まあ、そうだよね、そういう感じもね、書き方もあったから、うん、願望はね、叶えられるとかね、そんな感じ、はいはい、ほんとやもう全然いいやん、え、なんか基本いいこと書いてるわ、うん、当たりです、俺、クソ外れやったよ、俺持って帰ります、いいな、なんか父のみのお結びください書いてあるから、ほんまや、まあ、結んでもらって、はい、あなたはね、あなたは全然結べんない俺この世で一番苦手なんで結ぶことや、早く結んでもらって、はい、よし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 、じゃ次行きましょう、行きましょうか、ちょっと今ね神社とは違う場所に向かっておりますけども、はい、俺が行きたかった、まあ、大学芋というか、うん、お店が浅草に、ね、あるということで、はいはい、向かっております、はい、ただ心配なのは年始に空いてるかどうかっていうね、そう、空いてるかどうかがね、ちょっと心配なんです、はい、空いてたら、買って食べようかなですね、うち向かっております、火曜日、あ、まあまあでもね、お、スカイツリーじゃん、え、モンサーのでかいよ、でかい、でげー、でげー、今ね、はい、かわいいよ、何度か来ましたか、オッケー、はい、2023年 YouTube 1万人で渡辺兄弟を戻してもらえるよね、はい、はい、行きましょう、同じ場所、うん、ね、で、書いたのは、はい、はい、いじんでる、いじんでる、それはまあ、それはまあまあまあ、まあ、愛嬌ということで、それでチャンネル名を後から書くっていう人たちの、まあまあ返さないといけない、返しに来ないといけない、後に礼金を付して奉納する習わしになっております、確かになんかお返しどころみたいなのあったね、で来年また返しに行きます、そうやね、うん、なんかもともとまあこれ目的っていう か、ね、これがあるってのあったから、そう、お札みたいな感じあるなと思って来たんだけど、そう、お参りすれば、まあ、取っていいみたいな、で10円が入ってるかな、そうやな、うん、来年も来ましょう、並んだけど、うん、いいものをゲットしました、はい、ただいま4時です、4時です、ちょっとね暗がりというか、うん、日がちょっと落ちてきてるかな、でまあ今浅草神社と豊川稲荷神社に行ったんだけども、はい、で今2社回って3社目に行こうかなと思ってたんですけど、ちょっと東京の神社舐めてたな、割り舐めてた、マジでこんなに全部が全部並ぶなんて思わなかったし、
ね、なんか行ってサクッとお祈りしておみくじ引いてっていうのを3個やろうと思ったのに、そう、なんかそのレベルじゃなかった。時間がもうこんなに経っちゃって、経っちゃって、まあ僕たちもこの後ちょっとね予定がちょっとあるので、うん、あるので、まさかこのそれで俺15時には終わるだろう。いや、うん、まあ実家にいた時とかは宮崎とかも結構すすって終わるんでね。そんなもんですよ、言って、うん、まあ並ぶとはいえ、うん、あの並び方のマジで5分の1とかの長さとかで並べばいいから、うん、まあ、やっぱ関東に三社参りがないのはこういうことかな。わかんないけど、これはできないよ。ちょっとね、諦めた感じになっちゃいましたけど。そうだね、まあ東京で、まあ来年からは1個でいいかな。そうだね、東京で行くならまあもう大きいの1個いっちゃえばいいかなって感じがする。本当に何してんだよと思うかもしれないけど、もう企画倒れだけど、そう、本当に企画倒れ。まあそうね、すいませんでしたの一言なんですけど、こういう締め方になっちゃいました。はいはい、まあということで、うん、まあ、今回のね正月 Vlog はこんな感じになります、はい、また次の動画でお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。よいお年を。よいお年を。ハッピーニューイヤー。ハッピーニューイヤー。